35、モハ31をモデルとして車体形状、内装、腰掛け、照明など細部の再現にこだわりレトロな雰囲気を演出しています。車を作りますので、いろいろな安全の基準とか設計基準が当時と全然違っておりますから、それを満たしながら安全な快適な車両にするという大変なところがあったと思います。その辺がよく調和されておりまして、昔の面を残しながら、昔の雰囲気を残しながら、私が申し上げたところも残しながらですね、そして新しい基準に沿った安全な快適な車両を作りながらご苦労が多かったと思います。ご苦労にいたしまして、これら経営を示すと同時に、この賞に相当するものとして、会員の皆さん方も多数の件が決まりましたものですから、そちらに至った次第でございます。これからこの SL 山口号がますます発展していただきますように、この新しい特車を作る上に、よりまた大勢のお客様にご利用いただき、さらなる発展が遂げられますように、これから研究をしていただきます。この車両の設計、制作に当たられました皆様方、特に車両メーカーの皆様方、自分制作に当たられる皆様方、ご苦労に心から敬意を表しますと同時に、これからこの車両の運営に当たられますところの、信用会社、関係の現場の皆様方、経済支援におります皆様方、それぞれ皆様方のご苦労に敬意を表しながら、お祝いのことが申し上げしたいと思います。皆さん、ありがとうございました。またますますのご発展をお願い申し上げております。ありがとうございました。ありがとうございました。本件といたしましては、この度のブルーリボン賞の受賞を契機といたしまして、JR 西日本様、そして沿線の住民の皆様や、SL ファンの皆様方と共にですね、全国に残るその SL 山口号をこれまで以上に本件の大切な観光資源として、ぜひ生かしていきたい、そのように考えておりますので、さらなるご支援を頑張りますようによろしくお願いいたします。終わりに本日の集まった皆様方のますますのご協力をご協力いたしまして、ご来場をしていただきます。誠におめでとうございました。ありがとうございました。これからもご地元の山口県、島根県、そして沿線の自治体の皆様と一緒に山口線、皆様に愛されるよう努力してまいりますので、今後もご支援そしてご指導賜りますようお願い申し上げて、今日の受賞のご挨拶をさせていただきます。本日はどうもありがとうございました。ありがとうございました。長寿2018年ブルーリボン賞35系会社西日本旅客交通を開始しました。この車両は最新技術で快速な9割客車を再現し、上手な車列車を連続的に運行するために一つの方向性を示すとさまざまな卓越した特徴を持つ車両であります。当社は本会内容投票で高い支持率を獲得し、選考委員会においても高く評価されました。よってこの当社の賞に該当する最優秀車両に選定し、その名を表彰します。1908年12月9日、鉄道組合会長。それでは記念撮影を西日本旅客鉄道株式会社鉄道本部車両部長久保田修司にブルーリボン賞の記念盾の授与でございます。では、盾をお持ちいただきます正面の方を向きください。記念撮影を行います。役者が入選してまいりました。どうぞ大きな拍手でお迎えくださいませ。それでは参ります。 SL 山口号35系客車の鉄道友の会2018年ブルーリボン賞受賞を記念いたしましてテープカットです。どうぞ。今見事にテープカットがなされました。皆様盛大な拍手をお願いいたします。
鉄道友の会ブルーリボン賞受賞記念式典を閉式とさせていただきます。皆様本日はご参列と回りまして誠にありがとうございました。Come on.